これは二人の兄弟、セバスチャンとサマンサの物語です。数年前、雨の夜、彼らは両親に墓地の入り口に置き去りにされました。幸いなことに兄弟は救出されたが、唯一無二のグループ。カラスたちは兄弟たちを自分の子供のように育てました。カラスたちは兄弟たちを自分の子供のように育てました。マングクローズ UMS でのみ今すぐ購入してください。 LL トラストザクロー UMS で購入してください。Oh, yes, sir.
Droga, to jest zakie.
Thank you.